も含めたら200メートルに200メートルの面積を作った。じゃあここに回して、それから向こう行って担ぎ棒は樹齢200年の杉の木を使用してできております。そして隣の思抑制、志を静かに欲す、そして満章文、すべてがめでたい空気で満ち溢れているという意味になっております。こちら日本の切子は七尾市石崎町という和倉温泉そばの漁師町の切子です。石崎の方、能登のお祭りで一番大きな切子を担ぐことを誇りとしておりますので、通り道の電線はすべて軒下に配線を回してこの切子を担いでおります。切子、高さ15メートル、ビル4階建ての高さとなっております。重さが約150名という能登で一番大きな切子となっております。能登の国の一文字が約畳2畳分ございます。あれじゃん、あそこに座ってたら、あれなんだってわかる？何遍読んでも999しかなかった。っていう考えたら、自分の下に一枚あったってちっちゃいが、あんなちっちゃいが、座りゃ見えんがなる。そんな伝説があれって、2000枚で。これで本当に2000枚あるの？あ、本当に1000枚か。1000枚あれ。全部読んでた。道路挟んでもこのそうやろ。20番、40番、15番、23番、3番、7番、35番、94番、68番のお客様になります。もう一度番号申し上げます。20番、40番、15番、23番、3番、7番、35番、94番。
ギラ。ギラギラ。日本語も上手だから。大丈夫です。